朝が来るまで泣き続けた夜も歩き出せる力にきっとできる。太陽は昇り心を包むでしょう。やがて闇は必ず明けてゆくからどうしてもっと自分に素直に生きれないの。そんな思い問いかけながら諦めないで、全てが崩れそうになっても信じていて、あなたのことを。本当は誰もが願いを叶えたいのだけどうまくいかない時もあるわ。希望のかけらを手のひらに集めて、大きな喜びへと変えてゆこう。愛する人や友達が勇気づけてくれるよ。そんな言葉抱きしめながら、だけど最後の答えは一人で見つけるので、巡り続く明日